ちは、紅林遥香です。普段は雑誌キラの読者モデルやバンド無重量クッキーのボーカルとして活動しています。前に上がった私のリアルなお菓子を使ったおかしな可愛いメイクは見ていただけましたでしょうか。今その収録が終わって、そのままのメイクなんですけれども、すごく口の周りにお菓子がいっぱいついてたので全然喋りにくくて、うまく伝わったかどうかがすごく心配なんですけれども、ぜひ皆さんリップのところをちょっと改善してもらって、オリジナリティあふれたおかしなメイクをしてもらえたらなと思います。今日は私のカバンの中身をちょっとだけお見せしようかなということで、バッグを持ってきました。じゃん、マイリトルポニーのバッグ。これはですね、原宿のパニカム東京っていうお店で買ったものなんですけど、マイリトルポニーのグッズって結構たくさん出てる中で、リアルトイの柄ってすごい珍しいなと思って、お気に入りでバッグと、あとパーカーとスカートと全部同じ柄の総柄のセットを買いました。これパスケースなんですけど、 6% ドキドキのクマちゃんのパスケースを使ってます。よいしょ。私結構荷物が多くて、まずね、お財布でしょ？でね、もう一個お財布持ってるんですよ。これ、じゃん。これ可愛くない？こっちはね、大阪のアメンバランで買ったんですけど、こっちはニューヨークのウェブショップで買いました。なんかね、迷彩柄の中でピーナッツとかバナナとかがドッジボールを してる柄みたいな。ちょっとね、イカれた。可愛い柄になってます。こっちはカードとかお札とか入れるようで、こっちはコインとか鍵とか入れるようです。あ、これじゃん、なんだかわかるかな。これマスクケースなんですけど、マスク入ってなくて、顔につけるね、星とか絆創膏とかを補充する用のケースですね。もし何かがあって取れちゃったりとかしたら、やっぱ替えがないと落ち着かないんで、こういうのもスペアで持ち歩いてます。あとなんか会った人とかにつけてあげるのも可愛いから、いっぱい持って、種類もね、増えたり減ったりしながら入れ替えてます。で、まだまだ入ってて、鏡ね。これはリスフレーバーのノベルティでもらったやつだ。こういう風に出られる鏡になってます。かわいい。クマの柄。まだまだ入ってる。このゴム手袋1個出すと、つけて、歯が好きだから、急遽歯触らせてもらえたりすることになったら、衛生面でね、心配なので、こういう風にゴム手袋持ち歩いて、歯を触らせてもらったり、あとなんかバチーもの掴んだりとかして、対処してます。歯をね、好きなのもそうなんだけど、ちょっと潔癖なので、こういうの持ち歩いてますね。まだある。メガネでしょ？うん、これ大事。これ、たい焼き。ただのたい焼きじゃないんですよ。これは、充電器。なんかね、携帯のグッズもすごいいっぱい持ってて、この充電器は、これね、いつもブレスレットとして使ってるのが、これコードになってて、この充電器に挿して、よし、挿すとね、目が光るの。そしたらこの端っこを携帯につなげて充電みたいな、こうやって使ってます。で、このね、たい焼きはかなり回数充電できるので、すごくよく持ち歩いてて、こっちのバッグはその充電のコードでしょ。これ魚眼レンズ、みんなでセルフィーとかするときに広く撮れる広角のレンズがあると全員収まったりとか、あと風景とか撮るときにめっちゃ広く撮れて綺麗になるので、これつけて使ってます。そのレンズの付け替えでもう一個、これはね、ミクロレンズ、ネイルとか撮るときに近くでも撮れるように、綺麗に撮れるようにするためのレンズです。まだあるよ。自撮りグッズすごいいっぱい持ってるんですよ。で、おすすめなんだけど、Bluetooth でつながるようになってる遠隔シャッター、だから遠くにね、例えば携帯があって置いて、自撮りモードにして遠く自分がわって下がって、全身コーデ撮るときとかに、だってお尻にタイマーでさ、3秒とか10秒とか、いつ撮ってるんですかみたいになるのがすごい嫌だから、こういう遠隔で押せるシャッターを持ち歩いて、ちゃんと自分のいいとこまで来たら、見えない方の手でシャッターカチッて押してパシャみたいなのを何回もやったりしてます。これでね、携帯のデータの中身をこれで取
取り出せる。でそのままガッとこれが USB になっててパソコンにすぐ取り込めるみたいな、クラッシュメモリーと、最後がこれ、これもすごいいい。これをねこういう風に挟んでこう押すと光るの。しかもね3段階に光るので、これでセルフィーするとすごい、見て明るい、こういう風に撮れるんですよ。あーなんか上からしか光がないとか変なとこから光当たってなんかあんまりいい影できないみたいな時はこういうの使ってで撮ってアップするみたいな感じです。もうね全部駆使したらすごいいい写真撮れるから、いいねが撮れたらどんどんインスタにアップしてます。以上そんな感じですというわけで私のカバンの中身はこんな感じでした。最後に私事ですが、私が歌うバンド無重力クッキーの曲が3曲なんとカラオケの鉄人全店舗に入りました。イエーイ。というわけでぜひぜひ皆さんたくさん歌って覚えてください。特に最新曲のクレイジーソルトなんかは非公開になっていたフルの MV がなんとカラオケで見ることができます。ぜひぜひ関東圏の方はカラオケの鉄人でチェックしてください。そしてもう一つお知らせがありまして、私タカラトミーさんの公式 YouTube の準 MC として参加しています。多分そろそろたくさん動画が上がっていると思うのでぜひぜひそちらもチェックしてみてください。そして、私の Twitter や Instagram も下の概要欄にリンクしてあります。そちらもぜひぜひチェックしてくださいね。じゃあまたねー。Bye-bye.